午前2時18分、日の出の2時間ほど前から、ヘッドランプを頼りに、ナイトハイクを開始します。登山道への一歩目が、ナイトハイクで最も緊張する一瞬。月の入り時刻は過ぎて、月明かりはなく、見上げると満天の星空。しばらくすると、目が慣れてきて、星の明るさで物がうっすらと見えるようになってきます。日常の生活では感じることができない非日常の世界です。前日の雨と雪解け水で水量を増した川はけたたましい音を出し恐怖心を煽ります。ナイトハイクで最も怖いことは熊と出くわしてしまうことです。時折大きな声や音を出し、熊鈴を鳴らし、慎重に進んでいきます。登山口から山頂まで9キロあるうちの3キロ地点、1キロごとに標識が設置されています。富士見平の分岐。右に行くと黒沢池ヒュッテ、まっすぐ行ったら右ですね、小屋池ヒュッテです。時刻は4時14分、登山を始めて2時間ぐらいです。ようやくね、周りが明るくなってヘッドライトを今撮ったところです。はい。で、本来ならばね、日内山とすぐお隣にあります妙高山を2日で一緒に登りたかったんですが、前日雨が降りまして、急遽山小屋キャンセルしまして、今日一日で日内山だけをピストンしようということにしました。朝日の写真を狙おうと、思って夜中に出発しました。この時期は高山植物がね少し見られるということと、この日内山はライチョウの生息地でもあるんですよね。北アルプスと御嶽山、そしてこの日内山が、ライチョウの生息地です。私もこの山域は初めて来たんですけれども、ライチョウを取れるかもしれないということで、荷物に望遠レンズを、入れて持ってきておりますから、なんとかね会えたら写真を撮りたいと思っております。アルプス展望台とありますね。なんか可愛いお花も咲いてます。白と黒も可愛い。はい、行ってみましょう。おお、おお、すごい。ああ、すごい。あの雪山、北アルプスだったんだ。はい、高野池ヒュッテに到着です。あ、ここが高野池だ。平日の未明からの登山ということで、高野池まで人と会うことはありませんでした。高野池には水場がありますが、池の水であるためそのまま飲むことはできません。煮沸などの消毒をして飲む必要があります。高野池周辺では白山小桜や水芭蕉が見頃を迎えていました。見てください、まだ氷が張ってる。寒いわけです。ほら、氷です。これはロックガーデンかな。
の庭という高層湿原に到着です。ここでは大きな池塘があり、そこに映り込む逆さ火打ちが有名です。白山小桜の大群生が朝日の逆光に輝き、シャッターチャンスを迎えています。シャッターチャンスだ。シャッターチャンスだ。天狗の庭から少し登ると稜線に出ます。正面にこれから登る日内山、左には白馬連峰、右に日本海と高田平野、後ろには妙高山と絶景に囲まれながら最後の急登を登ります。もうすぐ日内山の山頂というところまで来ました。周りはだんだんハイマツが出てきましたから、そろそろねライチョウの生息地に入ってくるんじゃないかなと思われます。6時46分、日内山の山頂に到着です。山頂からは360度、パノラマの景色を楽しむことができました。ナイトハイクからの登山ということもあり、時間的に余裕があり、山頂からちょっと焼け山寄りの影火打ちへ足を伸ばしてみました。山が目の前です。ライチョウに会えないかなと思って行ったのですが、残念ながら会うことはできませんでした。しかし台形で長い平坦地を持つ山頂では極上の稜線歩きを楽しむことができました。日内山への登り返しはやっぱりきつく、やっぱり来なければよかったと思ったのでした。はい、日本百名山の日内山でした。はい、で、笹ヶ峰の登山口から、山頂まで終始ですね、登山道が非常によく整備されてますね。さすが百名山というところですけれども、今まで登った中でもすごくね歩きやすいですね。危険な箇所は一箇所もありませんでしたし、本当に手が行き届いてるなっていう感じがいたしました。管理されている方本当にありがとうございます。私の所属する全日本山岳写真協会の展覧会が6月の26日から6月30日東京池袋の芸術劇場で開催されます。入場無料で、山岳写真がご覧いただけますので、もしお近くにお越しの際はお立ち寄りいただければ嬉しいです。山地とは出てないんでですね、南アルプスの潮見岳の夕日の写真を出しておりますから。それでは最後に今回の参考で撮りました写真をご覧ください。シャッターチャンスだ。
ナイトハイクからのね、日内山いかがでしたでしょうか。はい、またね、機会があったらナイトハイクからの、朝日を、皆様にお届けできればと思います。ご視聴ありがとうございました。車いっぱいだもん。いやー、きつかったです。膝がもうガクガク。